当に本日は会場いただきまして、温かい拍手をたくさんいただきましてありがとうございました。やはりこのまま帰るのがしんどいように嬉しいなと。一曲、この国の定番なんですけど、モーツァルト作曲のアルベルト・クロスを歌います。このまま皆様を返すわけにはいかないと思います。歌詞カードというのが入ってたりしました。もうご存知のこの曲を高らかに歌ってお話ししましょう。皆さん